よっこいしょ、試合ございます。この前カラオケ場からお伝えするしました。そういう機会がありました。豆まきの時ですね。でさっき言われたことで、お前の言ってるカラオケってどこなんだよという意見がいっぱい出ました。はい、ということで俺とあとは他関係ない友達たちですけど、俺が一人の時にどんどん実況していこうと思います。はい、なるほど、そういうことです。全然面白くないんで期待しないでください。どうぞ。まあカラオケルームですね。まあ適当に流しております。今はみんなご飯を取りに行ってるんですね。このカラオケはご飯食べ放題なんで、はい、まあ俺はこんな感じでいろいろ食っております。これがまあカロリー的にやばいとちょっと思っております。今度はじゃあ食べ物を取るところに移動するんで、よかったらまた引き続き見てください。はい、どうぞ。はい、吉川でございます。今何をしているかというと、ここのカラオケが広すぎてトイレを探しております。全然見つからないのです。あ、トイレだ、やった、来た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 、やっとあった。すいません、じゃあここで一回切ります。あ、こんだけ広いと参っちゃうわ。あ、トイレが終わりました。はい、今から素直に部屋に戻るかといったらそうじゃない。料理を取りに行きます。はい、ちょっとここのカラオケ異空間なんであんま気にしないであげてください。はい、ということで、これは豆まきの時に通った通路ですよね。まあいろいろありますよね。それで行きましょう。あ、疲れた。どうもパシリです。いや、吉田です。みんなの食べ物を部屋に運ぶことが多い担当、よっこいしょ、吉田でございます。はい、そういうことです。今他の友達の目を盗んで動画をどんどん撮っていってるので、すごく大変です。つまらないのは承知です。そういうことです。今からパンなどを焼いていきたいと思います。はい、見ててください。人目を気にしながらちょっときついものがねあるんですよ。一人だし、俺一人だし、全然喋れなかったんですけど、まあ今パンを焼いております。あともう少しですね。リアルタイムでさっきリアルタイムでつまらないでいただきました。承知の上です。それでも俺は動画の番号を1個稼ぎたい。あ、なった。よし、行こう。